だとすると今すぐ林は用意できませんよ。しょうがねえな。じじにはかわいそうだが当分あのままか。もう受かる無事なんだろう。よかったよ、超心配してたよ。おばちゃんもいる。よかった。相変わらず美人っすね。
夜一人で帰るのは危ないので。いやいや、うち強いし大丈夫だから。